四代目の遺産は待ってはくれない。妙な気配がすると思えば、まさかお前らが侵入しているとはね。ウチハイタチ、星が聞きさめ、畑カカシ、お前たち一体何の目的でここに来た？俺の邪魔をしないでください。あなたを倒したくない。そういうわけにもいかなくてね。腕ずくでも聞かせてもらう。よっ、戦闘開始。一瞬で終わらせてもらうぞ。俺もこのままじゃな。どうした？やりますね。お前たちの目的はナルトだな。なぜそのことを？お前らが属している組織は確か暁。イタチさん、この方をこのままにしておくわけには。ああ、カカシさんは連れて行く。そうはさせん。ここからはこの木の葉の気高き青い猛獣マイトガイが相手になる。なんて格好だ。珍獣の間違いでは。あの人は分かる。行くぞ。よ、戦闘開始。尻尾だ。フリアポだ。もうみなぎるぜ。ライバルに差をつけろ。見せてやる。誰の速さ、熱きパワー、この魔法ライラか。もうみなぎるぜ。熱いぜ。せい、おりゃ、せい、なんだ、おりゃ、熱い、おりゃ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 、おり
これは楽しめそうですね。ここは引くぞ、貴様。俺たちは戦争しに来たわけじゃない。せっかくごづいてきたのに、しょうがないですね。あんただけは絶対に許さない。ナルト君、一緒に来てもなんだってだろ、こいつら。こんなお子さんに君にがね、イタチさん、ちょろちょろされる前に少々痛めつけておいた方が。久しぶりだな、サスケ。もうあなたによく。一体何者です？俺の弟だ。タチ、あんたを倒すためだけに俺は生きてきた。お前に憎しみが足りない。さて、それでは、キュービのお子様を。そこまでだの。エロ仙人、お前らの相手は、このわしがしてやる。伝説の三人ですか。うずきますね。よ、戦闘開始。チャクラ回復。山の餌になれ。民法ガマグチシマリ、お前はもうわしの腹の中、じっくり味わえ。弱いの。ぐわよ。さすがにやりますね。貴様、そろそろ引くぞ。時間をかけすぎた。まあいいでしょう。
火影になるまで絶対死なねえ。素直にオロチマル様の腕を直していれば、こんなに苦しまなくても済んだ。あとね、ナルト君、君はさっさと逃げた方がいい。ここでは君は場違いな、ただの可愛い下人なんだ。状況次第で諦めて逃げた方がいい。俺は火影になる男だ。あんなとこで逃げてたまるか。ガキは全てが簡単だと思って、だから諦める。自分の言葉は曲げねえ。俺の陰謀だ。そんなだって、地に這いつくばることになる。よ、戦闘開始。僕がこんな、私はこの葉隠れ五代目火影だ。この子だけは絶対に守る。なぜただのガキを命がけで守ろうとする。この葉隠れ里を守るためよ。里、このガキはいずれおかげになるガキだからね。されごと。ここか。
地をかける。カブト、マンダを呼びなさい。よ、戦闘開始。Yeah.